Assalamualaikum, konnichiwa. Sekarang ni saya berada dekat Shibuya. これ なんという店？ここ。これだ。やっぱ人が多いよね。めっちゃ多いな。これ有名のかな。わ、結構これがあるよね。すげえ。Facebook、Twitter、Instagram、LINE。なるほどね。タピオカが有名らしいからね、これ。タピオカの店？タピオカのかな。ね、どうする？どれにしようかな。結構ある、結構ある。結構あるよね。悩むな。悩むよ。あ、この赤いのが、赤いはホットだって。タピオカってホットは美味しいらない。美味しくないと思うな。美味しくないか。そうだよね。いや、普通のにするから。これ一番人気のは何だろうな。一番人気ね、どれだ。人気が欲しい。人気。あ、難しいな。僕が行ってる時にやっぱりタピオカ、これが一番人気。結構出てきて、他にもあの抹茶ミルクティーとかタピオカチョコレートとかもありますね。はい、やっぱみんなこっちから選ぶんですかね。こっちはあんま選ばないですかね。フルーツシリーズとかでもないですね。今日は70%こっちで、30%こっちぐらいですね。まあここはやっぱこれが有名。やっぱこのタピオカのお店ですよね。やっぱりタピオカの店ですけど、こっちにもこちらはあの基本タピオカないんですけど、はい、トッピングで入れることができるんで。あ、なるほど、はい、あ、これにトッピング、はい。このままでお持ち帰りです。はい、お持ち帰りで。ちゃんとしたタピオカは固くなるので早めのお召し上がりします。これ何時間以内とかあるんですか。1時間以上経ってくるともう固くなってきてしまうので、はい、なるべく早めにお召し上がりいただければと思います。わかりました。はい、大変お待たせ。はい、どうも。さっきのココ買ってきました。はい、これ抹茶か。これはロイヤルミルク。1時間以内飲まないと、まあ味が落ちちゃうってことで急いで飲みたいと思います。2つ買いましたか。2つ買いましたね。なるほどね。これ人気最近。これ人気すごい並んでたでしょ最近。もうなんかタピオカが日本だとブームで。ああ、なるほどね。これやっぱじゃあそうかでしょうか。美味しそうだな。もこれなんか高さが高いじゃない。まあよくわかんないけど。あー、なるほどね。とりあえず、いっちゃうよ。よし。じゃまず、ロイヤルミルクティー。おーいっす。いきます。これ、なんという名前？名前が。ロイヤルミルクティー。ロイヤルミルクティーだけ。そう。これ、混ぜた方がよかったんかな。たぶんな。まあまあ、こうだけ。こうやって。いかないで。ちょっと飲むよ。よし。よし、いきます。どう？タピオカがめっちゃ入ってるよ。あ、本当に？すごい。美味しい。あ、この黒がタピオカやね。黒がタピオカなんだ。あ、美味しい。美味しい、これ。普通のミルクティーと同じ？ちょっとね、あんまロイヤルミルクティーは飲まないか分かんないけど、うん、
でもやっぱ美味しいね。美味しいが、うん、なんか普通に美味しい。なるほどね。これこれはいくらぐらい？これ480円ぐらいかな。480円ぐらいだね、うん、あ、書いてる、うん、書いてるね。すごい美味しい。美味しい、うん、もちもちしてる。もちもちしてる、うん。はい、じゃあ次これです。抹茶？抹茶ミルクティー。ひよか抹茶ミルクティー。なるほど。めっちゃ緑だね。めっちゃ緑。緑だね。抹茶って知ってんのかな？マレーシアの人。あ、知ってる。でもめちゃくちゃ人気だと思う。マレーシアでも人気。人気だよ、抹茶。これね、俺も抹茶大好き。本当に？本当。よし。京都。なるほど。これはいくら？これが500ないか。なるほど。じゃあちょっともう飲んじゃうよ。よし。さっき振った方がいいってことだからね。そうだよね。よし、行くぜ。よし。うまくいった。いただきます。これもすごい。これ美味しい。抹茶がすごく美味しい。美味しい。うん、抹茶の味がする。うん。抹茶の味がすごいする。なるほどね。タピオカの量が多いこっち。なるほど、うん、でも一緒の量だからこっちの方が量が多くかも。さっきの普通のロイヤルミと比べてどっちの方が美味しい？個人的にいいよ。ロイヤルミルクの方が美味しい。これはやっぱ大人の味かな。やっぱこっち甘さちょっと控えめかもしれない。あ、なるほどね、うん、こっちの方が結構甘くて俺は好きだったかな。なるほど。俺的にはね、これの方がすぐの方がいい、うん、こっちはやっぱちょっと渋くはないけど甘さ控えめ。あ、なるほどね、うん、あんまり甘くない。でもタピオカがすごい美味しい。量も美味しい、うん、両方ともね。なるほど。これすごいおすすめ。505円でしたね。なるほどね。並ぶ価値あります。これ渋谷にある、わかりますけど、ココって言うんですけど、ぜひ行ってみてください。で渋谷にね、タピオカの店が結構あるんですけど、他にもね、私たち行ってみたいと思っています。でこの動画ね、日本いいなと思った人はぜひいいねをしてください。はい、今日はありがとうございました。チャンネル登録してね。